どうしたのお前、名前セットになったからな。セットっていうよりなんか頭からなんかマージンガー Z みたい。お前何これ、パイルダーオンてれっててててて合体すんのお前。とことこ走るやん。セットセットそう、初めてシーズン扱いました。僕昔太ってて指が太かったんでシーズンにソーセージと間違われて噛まれたことがありました。ドガン。ああ、鼻水出るな。セット覚えるかな。かわいい。全部可愛く見えるうちの人間が。はい、さよなら。